センスもいずれ超えるんだもん、ここが変わってくるんだね、で、この中途半端にいるのに声をかけないというのは具体的に言うだけで止めに行かなかったよ、声だけね、そう声だけで止める、止まればいいけどね、で声だけで止めるって言うけど絶対止まってないよね、そうです、それで止まらないから、止まらない、そう、それが中途半端、で止まらないままにしちゃうから中途半端ってことね、そうです、そうです、そのままズバリでね、止めたり止めなかったりね、そうです、まあここだね、カッコだね、止めたり、止めなかったり、ああ中途半端だねこれね、では結局こういう優柔不断なところから犬が主導権を握っちゃうんだよね、そうだから、あとはでもこれはここね、これに対しての改善方法というのは結構時間かかるよね、で飼い主さんは即効性を求めるよね、そうです、すぐ直したいんですよ、た時のアドバイスは直したいって言った時のアドバイスは、自分で自分でやれ。あのチャイムを好意的に鳴らして、自然とチャイムを鳴らしたら時間がかかっちゃうから、好意的に鳴らしてやる。チャイムを鳴らして慣れさせるというか、その状況を作り出して、で慣れさせる。あとその止めるのを何回もやる、止める、繰り返し、そうです、鳴らして止める、なるほどね、即効性ですよね、即効性、あくまでも飼い主さんから即効性を求められた場合ね、基本的に例えばチャイムに吠えますね、もそうだし、吠えるんですね、人に対してね、犬に対して吠えます、それからまあまあ、危険な犬になると噛みつきますとかね、で大体飼い主さんが即効性を求めるんだけれども、じゃあ即効性ってあると思う、いろんなしつけに関して全然もう動かなかったです、即効性はないのよ、ないですよね、ないのよ基本的に、ここだからさ、今までこれやっちゃってるから、この内緒の言うことを信用するわけがない、でも飼い主さんは即効性を求めてるんだね、でチャイムに関して即効性をまあまあ一つだけあげるんだったら、最近のチャイムは、音量調整、音量調整があるから音量調整をいじくってみたらどうですかって言うんでしょ、ちっちゃい音からだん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 大きな音に移動させて、それで、吠えなかったら吠えてあげる、音量調整ついてないとダメだからね、そうです、そうだ、音量調整がついてるかどうか聞くということね、あとはそうだな、僕なんかがよくやるのが、ここね、チャイムを鳴らして慣れさせるというところで、チャイムが鳴ったらおやつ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 、おやつを見る、そう、とにかく吠える前だよ、
そうですよね。だから、お座りでもお座りでいいよ、さして誰かにチャイムを鳴らしてもらって、でチャイムがもう鳴った瞬間にワイツ、声で前にワイツワイツワイツ、ばらまいてもいいしね、そうすることによってチャイムが鳴ったらおやつが来るということをね、学習してるから、ある程度チャイムを鳴らすと自分のところに来たりね、おやつが欲しくて、で逆にここで関係性主導権持ってないと何が起こるかっていうと、チャイムが鳴りました、今までの記憶にチャイムが鳴ったらおやつがもらえる、はぁーって来ました、来たまではいいんだけど早くよこせ早くよこせ、要求、要求これが出てしまうね、あの悪循環、まさかのまさかのここで要求ボーイがみたいなね、チャイムボーイが治ったのに要求ボーイがみたいななっちゃうから、しっかりと主導権は握ってくださいよって、ね、こういういろんな ね音量調整とか、チャイムが鳴ったらおやつ、チャイムが鳴ったらおやつの練習もするんだけども、本当に必要なのは主導権を握ることよと、ね、主導権っていうことはあなたがしっかりルールを持ってないとどんなしつけをしても無駄ですよって話だ。これはしっかり会員さんに伝えていかなきゃいけない。どんないいトレーナーが指導してその場はできたとしても、結局帰った後にこのルールが崩れて主導権が握られなかったらまた戻っちゃう、だからとにかくここ、ね、主導権ルール、そうすることによってもうチャイム防衛どころか他の問題行動は出ないよね。ここがしっかりしない、だからここの偉大さを一般の方は知らない、でここができたから誰も褒めてくれないしね、褒めてくれないんだったらつまんないなっちゃうからね。飼い主さんがいないときに吠えるっていうのも指導権は関係してくるんですが、飼い主さんがいるときは吠えないとでも、いないときに飼い主さんから吠えるってパターンもあるかなと思ったんですよ、そのパターンね、そのパターンが何パターンかあって、フリーと言うんで、例えば、お留守番の時にフリーでお留守番してますと、なった時に、犬はその場所が広ければ広いと不安になるでしょ。だから、ケージの中でお留守番をさせる。で、飼い主さんに言ったら、ケージでかお留守番させるのは嫌だっていう人がいるけど、で僕はその嫌だを許さないから、絶対にケージ入れてください、これはあなたが嫌だとかいいとかそういう問題じゃなくて、その命を守る、いない時に犬はどんな行動するか分かんない、まさかというところに飛び乗ってるしね、その時の跳躍力があるからね、だからテリトリーを限定する。でもう一つはいない時に鳴るチャイムを鳴らすという練習も必要、要はこの今言ったいい質問したね、いない時に音がして鳴ってしまう、ね、これは、どういう練習をするかというと、音には2種類の音があって前言わなかった、ね、鋭い音と柔らかい音で、もう一つは、見える音と見えない音、ね、これ見えない音だよね、チャイム、そうだから不安なんだよね、だから見えないものに対しての音慣れをしっかりしましょうという練習も必要だ、だそれは、金属音でもいいし、もうダイレクトにチャイムの音でもいいしね、チャイムだけじゃなくていろんな音、そうだからいろんな音に対して、免疫をつけさせるということが大事、でもやっぱり練習しないんだよね、そうですよね、見えない音に対して吠えてしまう、だ見えない音に対して吠えてしまうっていう考えがないんだよ、例えば外で砂利誰かが踏んでて吠えちゃうんです、ね、門をキーッと開けた音に対して吠えちゃうんです、ね、具体的な例を挙げてるわけ、ね、門、そうですよね、それから砂利もそうなんでしょうね、そう、でもそれはあくまでも個別であって大きな括りで言えば音なの、そう、音で、なおかつ見えない音なの、だからそこを練習しないと、お留守番の時のチャイム声は消えないってことです、ただでさえお留守番の時不安なんだからね、だからいろんな練習が必要よ、だからチャイム一つとってもやっぱり
それだけの音量調整だとかね、刑事管理、主導権、ルール、あとは、チャイムに鳴らさせるとか繰り返すとかね、いっぱいあるわけよ、ね、大変だね。ピースもなく、ピースはたまにあげます。ゲーダメって言ったら泣きやめます。うん、だからまあ、はい、音が鳴りました、ダメって言いました、泣きやみます。これ第一段階クリアだからね。そうです。次の段階はどうする？待てして、吠えさせない、それは予防だよね。そうです。そうだから、ことが起きてから、ダメだよっつって止めます。それは対処だよね。で、次の段階としては、今やろうとしているのは待てをさせるというか、これは予防だよね、うん、とにかく嫌な、やってはいけない行動をさせない、この予防ね、これがすごく大事なので、まあ、ピースに関してはそれでやってみて、そこからまたアクションができたら次の段階よね。人がいない時に今度吠えないかとかね、うん、まさしく今言った内容でね、自分も相談をしてんじゃない、もしかしたら自分も想像しますよね。まあそんなところかな、うん。だから なぜテリトリーを意識を持つかっていうところよね。結局ここだからね。っていうところかな。なんか質問ある？他の時と同じ感じがやっぱありますよね。あ、そう。だからさっき言ったね、そのなんて人に吠えちゃうとか、あの犬が苦手なんですとかね、あの。そういうのは全部似てるよ。元は同じ。さあ元はどこでしょう？ベーシックス。そう、っていうことは、この図でいくと、ルール。そうね、そうね、ここなのよね、ここ。結局ここよ。ここがしっかりできてれば問題行動は出ない。っていうことね。だ、それをしっかり飼い主さんに、自分が伝え切るという。まずルールはこうですよ。ね、ここがルールを持ってないと、これはもういくらやってもダメですよ。だって、じゃあ一生懸命やりましょう、先生できません、できませんって、じゃあ、ルール持ってますか、持ってません、それはできませんよねって話。だから、本当に犬うんぬんかんぬより、人をどうするか。